さあやっていきましょう。封印ですね。やっていこう。ということで全員1話は見終わったというところですが、前回はルッコちゃんかな、というところですが、2話目ですね。でナズナちゃんも見たので、あと解放されてるのはセビラノさんなので、セビラノさんのやつを見ましょう。文献、文献持ってった本か。奥の院の奥の院から北西、手に入れた文献を手がかりにたどり着いたのは渓谷だった。あれ、風滅の神具。ああ、風滅の神具。古く朽ちかけた文献を慎重にめくる。簡素な地図が示しているのがこの地であることは間違いなさそうだが、そこから先はこの暗号を解き明かして探せということ。渓谷のどこにあるのかはもちろん、神具が何でどういう形状なのかすら文献には書かれていなかった。封印を破壊できる神具であるから簡単に見つけられぬようにしてあるのだ。厄介な話だが仕方があるまい。封印を破壊するの？直すんじゃなくて破壊しちゃうの？手がかりはこれしかないのだから探すしかない。まずは鍵を知る者らを訪れ、彼らかの者らの望む言霊を捧げ、一つは降り注ぐ水、一つは苔むした地、一つは最も古き木。鍵を知る者らを訪れ。この暗号の示す三種の精霊を探さなければならないようだ。この辺りもどうせ異形どもが湧いているだろうからな。ここから見える範囲だけでも、かつて何度か訪れたこの場所とは様相が変わっているのが見て取れる。おそらく異形化した同胞、木々や岩や土などが動き、ねじれ、歪んでしまって、俺の見知った道は失われているのだろう。記憶は果てにならない。未知の土地へ踏み込むつもりでいかねば。風滅の神具の手がかりを探せ。なるほどな、そういう話ね。5回。いや、めちゃくちゃセビラノさん敵が出るからな、厄介なんだよな。まあ、カットしていきますけど、はい、とりあえず左行ってみる。不意に肌が繰り立つような、ような感覚に襲われる。今まで相対してきた異形を見た時の悪感とは真逆の、歓喜にも似た心のざわめきだった。歓喜？これは祖先か。あ、これ祖先なの。これ祖先なの。この人祖先。近くに木の精霊がいる。それもかなり古く力強い祖先だ。禰豆子様。禰豆子。ご無事であったか。禰豆子。禰豆子様。この渓流には我が呪霊族の古き祖先である禰豆子。黒くぬぎの巨木がある。歪みに侵されてはいないかと案じていたが、奇遇であったようだ。歪むどころか、この付近だけは大気が澄んでいる。さすがだな。力強いんだな。久々に病んでいない空気を堪能しつつ歩みを進める。やがて木々の間にひときわ巨大な黒くぬぎの幹が見えてきた。お久しぶりです、祖先よ。さわと巨木が歯を揺らす。意識はある。同時に小脇に抱えていた文献をがかすかに震えた。音ではない、言霊が脳裏に届くのを感じる。神話、禰豆子様の声か。神話好きだね、ホグ。それは我らに災い、我が子らと交われば破壊と、をもたらすもの、その異国の名を告げ。異国の名？異国の名？確か。いや、わかんねえ。こんなんわかんねえ。ウンディーネ、サラマンダー、ドリュアード、ブラウニー。ブラウニー？
しまった。間違いか。え、殺されんの？目の前の巨木から嘆きの声が響く。哀れな。自らの姓を忘れた。哀れな呪霊。ねずこ様。巨木が枝を振るい、その細い歯が無数の針のように俺の全身を襲った。なんで殺しに来るの？いい。哀れな。闇に落ちていく意識が最後に聞いたのは、遠い祖先の悲哀に満ちた声だった。早いな。早いな、ゲームオーバー。じゃあ、確か。異国の自分の古き名前？そんなんあった？出てた？ウンディーネ・サラマンダー。なんか違うよな。セビルノさんとルッカちゃんは木の精霊だから、ドリュアドかな？じゃあウンディーネにしよう。同じか。展開的には間違いか。あ、同じだな。同じか。そっか。まあ、なんかこう、違う殺され方しないかなっていうのを含めて、サラマンダー。サラマンダー。あ、え、なんか進んだ。火の精霊の子は、異国ではそう呼ばれます。あれ、いいのか。待って待って待って。進んじゃうのか。サラマンダーが正しいの。そう、ドリアドじゃないんだ。そっか、そういう感じか。異国の…ドリアド。あ、しまった。間違いか。ね、同じか。ねずこ様。同じか。血の量も同じだったか。うん。じゃあ、サラマンダーでいく。総当たりやな。これは異国のサラマンダー。火の精霊の子は異国ではそう呼ばれます。火の精霊の子。さわさわと黒く脱ぎの葉が優しい音を立てた。正解を讃えてくれているようだ。そして巨木の根元から涼しげな光があふれ、そこから何かが転がり出てきた。石。マガダバのような形の丸みを帯びた石だ。再び祖先の言霊が聞こえる。花のそばでは吠えるものが見上げている。花の絵の石が開きました。吠えるものが見、花のそばはこれ、花はこれ。おー、またこれネタバレ入ってくるかな。これじゃない。これか。ねずこ様という巨木に宿る古い精霊から授けられた石。花の絵が浮き彫りにされている。花のそばでは吠えるものが見上げている。という言霊が聞こえてきた。まあ、まんまだね。拾い上げた石には花の模様が描かれていた。こいつのそばに吠えるもの。見上げて、ということは花が上ということか。神具を手に入れるために必要な言葉なのだろう。覚えておこう。祖先よ、感謝します。触りとわずかに枝が揺れ、そして祖先は沈黙した。文献によると訪れるべきは3箇所。まだ足りない。まあそうだよね、多分3箇所あるんだろうなっていう気がした。残りの鍵を探しに行こう。まあ、こことここかここかここか、そんな感じかな。とりあえずこまめなセーブは世界を救う。主に実況んで、はい、邪魔ですね君。見たことないの出てきた。見たことないの出てきた。また醜悪なデザインだなこれ。うわ、っていうか全然抜けられねえ。魔法使わないと、魔法使わないで抜けようとしてる。うわ、気持ち悪い、気持ち悪いよ。オッケーオッケー。ここね、紬野の子か。ここね、オッケー。大地の精霊力をひときわ強く感じる。歪みの呪詛が撒き散らされている今なお、これだけの力を感じるということは、相当古く強い精霊が近くにいるのだろう。どこだ、紬野の子。古き子よ、答えよ。まあ多分この人かな。地の精霊、これが。呼びかけながら進んでいくと、抱えていた文献がわずかに震えた。あれか。文献便利でなんかセンサーになってる、ね、圧倒的な気配を感じる方向を見ると、巨大な岩が鎮座していた。死の精霊、この呪詛を払う力がいるのだ。鍵を貸してくれ。大岩から直接心の中へ言葉が響いてくるのが感じられた。
精霊の子よ、告げよ。砕けぬ我が同胞の名を告げよ。砕けぬ、地の精霊の同胞で砕けぬもの。あー、金剛石じゃないかな。金剛石だと思うから、砕けそうなやつ、大理石。あ、違ったか。まあ殺されるんだよね、多分。明らかに怒りを帯びた地鳴りと振動が辺り一帯を襲った。己が足元を試みぬ。なんとかった、呪霊よ。たばかった。低く、文字通りで地の底から響く声が頭の中に響き渡る。そして同時に周囲の石が一斉に弾け、俺めがけて叩きつけられる。強いな強いな親玉軍団やっぱ強いな。殺さなくてもいいのにな。あールッカちゃん、じゃあ同じだと思うけど、地の精霊の同胞で、鍾乳石やっぱ違うよね。違ったか。やっぱ金剛石なんだよね。流れは同じかな。じゃあこれは一回見ればいいね。ここの流れは同じ。じゃあ金剛石、地の精霊の金剛石か。最も固い石の名を告げると、大岩は正解だと称えるように少し震えた。鍵を持て。そして声が響き、大岩の一部がピシリと音を立てて割れたかと思うと、淡い光が溢れ出す。もう同じ流れ。感謝する。地の精霊。うん。なんかこの繰り返しが結構多いね。っていうか、あなたそこが割れるの。もうあなたが死んじゃったみたいになってるよ。一礼し、光をつかみ取る。手にしてみると、それは、何かの獣が描かれた勾玉のような形になっていた。獣か、これが。獣石。地を這う者に甘い香りが降り注ぐ。甘い香り。その言霊も鍵の一部なのか。わずかに震えると大家は沈黙した。甘い香り。意味のないことを言うはずもなかろうし。いや、気分ポエムかもしれないぞ。おそらく鍵を開けるのに必要なことなのだ。覚えておくとしよう。鍵はこれだけではないはずだ。なんか扉に上から順番にくっつける順番を言ってんだろうな、多分。精霊は三種、鍵も三つあるのだから、他の鍵も探し出さなければ。なるほどね。多分そういうことだろうね。そういう気はするけどね。じゃあ行きましょうか。OK。まあ、こっちかな。これは、まあ、そうだよね。ここだよね。木々の合間に古ぼけた祠らしきものを発見した。扉はこれか。あ、違うんだ。これは扉か。手をかけてみたが、まるで開く様子はない。やはり鍵がなければ開かないようだ。やはり先に鍵を見つけてこなければどうにもならん。この場所は覚えておいて、早く鍵を探しに行こう。なるほどね、なるほどね。これは祠か、扉か。オッケーオッケー。セーブとロードが近いせいでうち間違えるんだよ、たまに。川沿いに歩いてくると、水が落ちる音が大きくなってきた。水の降り注ぐ水。水の精霊か。文献の示す鍵を知る者の一つは、おそらくこの水の精霊だと思うが。雫野の来る聞こよ。雫野。カノン若きのこの声が聞こえるか。雫野っていう人もいるの。滝の前に立ち、呼びかけている。ふと、手の中で文献が触れた気がした。地の精霊のお母さんは何のっていうんだろうね。木の精霊は、樹霊のお母さんは継ぐのね。で、雫のね、水は。降り注ぐ水の奥から、頭の中へ直接声が響いてくる。ハノンの子、呼んで。荒ぶる冬の子の名を呼んで。荒ぶる冬の子。冬の子か。吹雪かな。雪うさぎ。粉雪。今、まあ、粉雪違うね。粉雪。ザンと水面が苛立つように大きく波打った。己を育む者を知る。愚かな呪霊。焦ることすら間に合わぬ。俺はあっという間に水のうねりに飲み込まれていった。直接的だな、ものすごく。間違いか。しま。溺れられなかった。圧倒的な水の力の中で、もがくこともできず、だんだんと意識が遠のいていく。ここまで来て力尽きるとは。じゃあ、吹雪ちゃんね。吹雪ちゃん。吹雪。雪の精霊が現れて、吹雪が起きる。澄んだ流れが喜びを表すように、
くるくると円を描き渦を作った。そして渦はざーっと盛り上がり、その中心には何か光り輝くものが乗っていた。光や盛り上がった渦が波打つと弾かれてこちらへ飛んでくる。受け取ってみると、それは何かの模様が描かれた勾玉のような形の石だった。鳥か。これは鳥か。つぶやくと再び水の精霊の声がする。黄昏の方角に舞い降りる。そう言い残し、流れはまた元通りのせせらぎに戻った。ありがとう、雫の子。黄昏の方角か。これは夕方の太陽が沈む方向ってこと？鍵を開くのに必要な言葉だね。覚えてる。手がかりを探せ。クリア。鍵が揃ったのか。木と水と地の精霊からもらった鍵。これをもって風滅の神具の在りかへ行かなきゃ。ほこらね。すぐ近くに。ほこら。これを開けば。古びた小さなほこらに駆け寄った。長い年月忘れ去られていたかのような、朽ちかけた木の匂いがする。しかし、その扉に手を触れてみれば、その姿は見せかけに過ぎず、木の精霊力に溢れていることが感じ取られた。同胞、お前はいつからここにいるのだろうな。強引に封印を破壊するための神具など、こんな事態にでもならなければ、使われぬまま永遠に収められているものだろうな。俺が訪れたことは、この祠と、偽った同胞にとって嬉しい久々の客なのか、それとも願わくば訪れてほしくなかった万が一の時なのか。しばらく扉に手を触れていても、同胞は何も答えなかった。ただ悲哀のような悲しげな感情は伝わってこなかった。寂しげか、静かにじっとまどろんでいるような優しい気配だけがする。眠っているんだ。多くの、歪みを封じた祖先たちと同じように、この同胞もまた神具を抱いて悠久の眠りについているようだ。すまんな、起こすかもしれんが、お前の守り続けているものが必要になったんだ。お前が欲しいんだ。それがここに残された俺たちにとって最後の望みになる。もうこれ M かお達成。あ、ここで終わり。あ、ここで終わりなのか。ここで終わっちゃうのか。あ、隅になった。